ち来やがれ。あの二人は三味線と女がつきもんだ。悔しかったら一人ずつ抱いてくれや。この野郎、そこに待ってろ。ああ、よせよせ、あんなもんに構うんじゃねえ。だけど船長、もういいから歌え歌え。そんなこと言ったってね、俺は悔しいんだ。金はない、油はない。あんなこと言われて俺たちは一体どうなるんだ。そんなことは俺に任せとけ。さあ、もう一度やりました。俺だって好きな女があるんだ。ビムったれ、大丈夫やって。なんだ不景気な面しやがって。もっとエロチックな面できねえのか。おい、おあいにく様、あの人ならね。抜けしやがったな。そんなことね。どうしてったら話してよ。嫌だったらおい、どこ行くとか。お酒を取ってくるんですよ。おい、ちょっと待て、こら。おい、お前も強情な野郎だな。俺は金を持ってるんだぞ、金を。そんなものいりませんよ。おい、またあんか。今度こん陽子で商売は始めやってんだ。それでわざわざ戻ってきたっちゃねえか。いや、何しろ儲かってしよんだか。博多でも唐津でも大当たりなんだよ。じゃあ喜ぶ人がたくさんいるじゃありませんか。私でなくたって。これうるさいわね。シャリクスやめて。さみじくらくさみしきよのぞみの星照らしませあべあべ海の星あべあべ海の星闇人慰めまし恵みふらしさもはあべあべ海の星いやー、待ってやした。いいぞ、べっぴんさん。ほらまだ歌終わってんぞ。ダメじゃないの、静かにしてなきゃ。さあ、もう一遍初めから歌え。もうやだよ。とてもいいわ。歌って。姉ちゃん、踊って踊って。踊りゃいいじゃないか。相変わらず不愛想ね。緑、踊れよ。じゃあ一遍だけね。兄貴、頼むぜ。惚れられてるんだから。おたおたすんね。ついてきな。乗りな。どこ行くの？私も連れてって。お前は踊ってな。すぐ帰ってくるよ。冷たい。ね
兄さんは神谷さんのお姉さん好きだろ。生意気は言うな。きっと好きだと思うんだ。バカ。兄貴になってやんねえぞ。だって俺大好きだ。好きならいいじゃないか。だから兄さんと夫婦になるといいんだけどな。どうしていいんだい？とてもいいよ。きっと似合うよ。余計な心配すんな。お月さんが笑ってら。笑うもんか。俺今日兄さんのことたくさん神様にお願いしてたんだよ。何を？早く船が出ますように、お金持ちになりますように、長生きしますように。そうしてね、お姉さんもお祈りしてたろ。だから俺もお祈りしちゃったんだよ。兄さんとお姉さんと夫婦になりますようにって。金野郎。